こんにちは、吉田です、今日はですね、世界と日本をつなぐ、そして好きなことを仕事にするということをですね、テーマにこの動画をお送りしていきます。はい、そしてですね、今回はここバリ島で、現在大活躍中のお二人を動画撮影することになりました。番外編ってことだね。番外編でね、あとはよくやってると、はい、運が良くなってくるんだよね。おお、これは内緒の話でもある。聞いたことないです。あります、ね、もう一番最初にソウ君がうちに来た時にね、ヨガやってると波運良くなるよって、サーファーにはいいよって言ったことがあってね、その時ソウ君がハッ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 ハって笑って帰ってたんですけど、そんなのっていう感じだったのね、はい、それから1週間ぐらいしたら自分のフェイスブックから何だったんだろうって、何かにヨガをやると波運良くなりますよって自分で。そうですか。うん、だから例えばで言うと、はい、波乗りやるんだったら波運が良くなるし、うん、あと日常の生活、うん、例えばこう混んでる駐車場に行って車止めようと思ってても、こうヨガをやってるとだんだん自然と一体化しやすくなってきて、ね、例えば駐車場すごい混んでるのに一番いいところがサッと開くとか、うん、そういうことが日常茶飯事に起きてきます。すごいですね。これは内緒の本当は話ね、番外編ね。うん、いや僕もなんかヨガやってたらすごい体の調子も良くて、うん、よくなるし、でここゆみさんヨガスタジオでいろんな方にも会うし、うんうんうん、なんかまたストーンホームステイさんも今の近くだからヨガをやって、ね、はい、続けてる人みんな何か仕事とかでもうまくいってってるよね、うん、みんなね、そうですね、人にしてもそうだし、僕の周りの人は大体うまくいってますね、みんな大体運が良くなってきたり気がつきやすくなるんですよ。なるほど、うん、だからプラスとマイナスのことが必ず半分半分あるんだけれども、はい、ヨガをやってることでマイナスの方を気がつくようになってくるのね、うん、そうするとそれを抑えることができたり、あと呼吸したりエネルギーを流してることでバランスが良くなってきたり運が良くなってきたりして、で仕事がうまくいきだしたりとか、いろんなね日常生活のことでも、例えば自分がうん、パソコンに長けてる人が誰かいないかなって思ったら、うん、もうパソコンよく知ってる人から現れるとか、うん、そういうことが普通に起こるようになってきます、うん、